みんな、こんにちは。今日は推しプロジェクトのブートキャンプについてお話ししたいと思います。最近をメンバーたちは少し怠けてきたブートキャンプが作られた理由です。最初は私はそれが怖いと思ったけど、今は興奮しています。各グループはチャレンジを毎週設定されます。グループはチャレンジをキャンドルを狙えば罰があるでしょ。イエーイ。ブートキャンプは難しいけど、私とみんなたちは頑張ります。ミニチェリーズは失うことはありません。ビデオを見てくれてありがとうございます。そして私のキャリーパミパミブロックを見てくれてありがとうございました。フューズでショックを受けました。じゃあバイバイ。シャロットでした。